はい、皆さん、こんにちは。いきなり始まりましたけども、本当は今日11時半ぐらいにやろうと思って、すみません、ちょっとなんか部屋の電気つけ忘れちゃったんで、真っ暗いんですけど、まあいいや、とりあえず始めます。まだ15名なんで、だらだらちょっと話したいと思いますが、ぜひ皆さん、いつも通りこれを押していただいて、どんどん押してですね、集めてください。都合、本当はですね、11時45分ぐらい始めて、12時15分に終えようと思ってたんですけど、ちょっとなんか、諸般の事情で遅れちゃったんでですね、まあ、いつまでやろうかな。でも、この後ちょっと詰まってるんで、やっぱりまあ、30分やるかな やるかなって感じで話したいと思うんですけど、ありがとうございます。もう一気に増えましたね。あ、ブルーローさん。ブルーローさん早いですね、いつもね。大丈夫ですか、お仕事。暇じゃないでしょ、別に。ゆかりさんもありがとうございます。そうですね。まあ大体200名ぐらいになったあたりから本題に入ろうと思ったんですけど、ちょっとね、今日は2つお話したいことあって、ありがとうございます。今78名ぐらいかな。遅れて入ってきた方もぜひこれちょっと押していただいて、これ。これを、どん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 押していただくと、皆さんからですね、押したっていうことでブラウジングでバーって広がってきますんで、まあおかげさまでね、我々のチャンネルも2万、え、ダメかもって、ブルーローさん大丈夫。コロナだけど頑張りましょうね。皆さん。いつもの方々が集まってきてますけども、大丈夫みんな、なんかこの時間帯仕事してますか、ちゃんと。自営の方々なのかな、それとも主婦なのかな、サラリーマンの方じゃないよね。経営者の方もたくさんいらっしゃってますが、みちかさんも、あ、どうもどうも。200名ぐらいやったら始めます。今日2つお話がありまして、皆さんこれ押してくださいね、これね。今日ね、東京は、まあ、ちょっと曇り空だ。なんか雪降るってうちの秘書さんが言ってたんだけど、なんか秘書部長さん違うな。雪降ってないやんって言って、でも寒いんだよね。皆さんね、どうも。ですね、まあ、どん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 増えてます。あと200円まで一気に見ておきましょうね、これね。これ押してください、これを。皆さん。まだ押してないでしょ、これ。押した？あ、これ押した人はですね、チャンネル登録しないとチャンネル登録してくださいね。今ですね、もうちょっと2万7千人ぐらいかな。本当はまあ、たくさんの人が見てるんだけど、まあ、チャンネル登録しない人が結構いるのかな。これとともにチャンネル登録をしてください。これ押した？押しました、皆さん、これ。いいですか？今日は、2つ大きな話をしようと思ってるんですけど、200名になったら始めます。自営ですか？ネストに投稿させていただいて幸せになっていたんですが、ブルーローズさんありがとうございます。ぜひね、またじっくりとお話しできる機会がいただければなと思ってますけど、ちょっとまあ、このタイミングなんで、皆さん、ちょっといつも通り、ちょっと待ってくださいね。これは、どうすればいいのかな？これもすればいいのかな？これかな？これを押すときっといいことなのかな？あ、これだな。ですね。もういよいよ今週の土曜日迫ってきました。年頭記念講演会。皆さん来ますか？年頭記念講演会1月29日に来てくださる方、ちょっと、来ますって書いてください。チャットに。どれがいいのかな？どうですか？年頭記念講演会来ますという方。あんまりないんじゃないかな、これ。なんとなく。皆さん、ちゃんと来る？ 1 月29日。総勢で300名弱ぐらいですけどね。島崎さん、ありがとうございます。いいね。年頭記念講演会来る方、なんか全然いないじゃないか、これ、チャットの中に。皆さん、書いてください。今ね、聞いてるのは何かというと、200名になるまでちょっと本題に入るのはやめようということで、田中さん、ありがとうございます。行きます。楽しみってことなんですけど。29日、年頭記念講演会やるんですけど、皆さん、来ますか？来る人はチャットに書いてください。みんな書いてるのかな、今な。まさか来ない？山崎さん、ありがとうございます。まさか来ないの？今回ね、動画配信一切しませんからね。あ、するのかな？あ、するか。あ、するするする。2部はするけど、まあ、2部は皆さん、まあ、聞いてもしょうがないので。ありがとうございます。で、ぜひね、予測分析シナリオ、今回の予測分析シナリオはね、もうね、毎回そう思うんだけども、ぜひ、29日にですね、お会いしましょうということで、今、しましたけど、ぜひね、チャットの方に出して、後でこう、アイマーク出しますけど、まだ席あるんで、ぜひ第3部の来ていただきたいんですよね。第3部予測分析シナリオを先行予約していただくと、その現場で、物とともにですね、参加できますんで、もう一回出しますよ、これ。もう一回ちょっと入ってくださいね、これね。もうちょいだな。200名になったらこれ本題始めますんで、ぜひ皆さん、これちょっと、これをまず押していただいて、これを押していただいて、周りの人にちょっとお前見ろって言ってください。それで200名ぐらい行くんで、これを押してくださいね。電車賃着払いでお願いいたします。なんだ？ 着払いってなんだよって感じですね。歩いてきてください、じゃあ。歩いても来れないことはないですからね。日本は島国ですけどね。一応、トンネルとか全部ありますから。
もうちょいだな。これ、200名になったら話しますけど、ぜひですね、我々の、予測分析シナリオをですね、しっかりとお買い求めいただいて、その上で、来ていただければなと思います。とはいえ、もう5分経ったので、そろそろ本題に入りたいと思いますけど、2つ話し合います。2つ。一つは何かっていうとですね、もうまた宣伝会と思われるかもしれませんけど、ちょっと結果だけ言うと、今、うちの会員数はついに984名になったんですよ。すごいと思いません？だって、17年前ね、私がね、外務省でこうですね、自分の意思で辞めた時はたった一人でしたからね、それがもうついに984名の場になったわけですよ。すごいと思いません？ね。ね。思ってくださいね。で、それで、984名ね、ブルーローズさん素晴らしい素敵な方だな、本当ね。984名なんですけど、今キャンペーンやってますね。はい。で、キャンペーン、要するに、31日まで、ね、31日までに、今月の31日の正午までにですね、1000名を超え、もう絶対超えるでしょ、これ。だからもう早いとこもう、会員になってないですよ、会員になった方がいいですよ。これ1月の17日からキャンペーン始めてるんですけど、17から始めてるんですけど、このキャンペーンの中でですね、申し込まれた方で、まあ、例えば JADE の会費で、ね、月会費でまず払おうと思って入られた方は、の中からですね、この、だいたい何ぐらいだろう ?800、ん ?900 何名ぐらいからかな、だと思いますけど、なんで、まあ、だいたい100何名ぐらいぐらいの中から、5人の方ですね、まず1000名を超えたらば、5人の方をゴールド会員の年会費と同じサービス提供にしようと思ったんですよ。ね。これ大体月会費でね、粛々とこう、JADE会員の会費を払うのと、差額分125万ですからね。給付金より高いよみたいな。給付金12人分だよっていうことなんですね。しかもこれ12人分でお金だとね、皆さんなんかお買い物したりとか、洋服買ったりとかなんとかして終わっちゃうと思うんですけど、あれはなんかね、銀座に行ってみるぞみたいな感じで、なんか足りないみたいな感じで終わっちゃうと思うんだけども、そうじゃなくて我々ね、これ差し上げる、ものはですね、何かというと、この情報分析ですからね。これをもとにね、わらしべ長者で皆さん100万、200万、1000万作れるわけですよ。考えてみてください、これね。はい。ということなんですよ。なので、まだ受け付けてます。1000名、これね、今ちょっとチャット出しますけど、これね、こっちは、ごめんなさい、これじゃねえよ。もう一回、すいません。会員制サービスはこっちでした。すいません、もう一回。こちらからご入会、これ、ご入会こっちだ。すいません、ご入会こちらでした。間違えちゃいましたね。ちょっと一人やってくるんでね。すいません。なおかさん、ありがとうございますね。本当に、ね、素晴らしい会の方々多いんだけども、ご入会こちらの方から今チャット出しましたし、後で、一社、ごめんなさい、アイマークの出しておきますけど、ぜひね、ご入会いただければと思います。で、これは仮にね、31日の段階で、今月のですね、まあ来週の月曜日ですけど、2050名超えちゃったよっていう、まあ勢いよく超えるぞみたいな感じになった場合には、ひょっとしたら5名じゃなくて10名にしちゃうかもしれないですよ。これ僕らからすればね、10名かける120、1250万円を皆さん、もうね、私のことは、まあ、ZOZO タウンの前座と呼んでください。本当に。皆さんに対してね、それぐらいの感謝の念を込めて、だって、私だってね、2005年の3月31日、今でも覚えてますけど、11時ぐらい、11時半ぐらいだったかな、外務省のもう一人出た時に、たった一人だったんです、このワーワー。これは何かおかしいぞと思うワーワー、たった一人だったんですよ。それが、今や1000名ですからね。これ1000名になったら3000名になるのあっという間ですからね。で、1万人になるのもあっという間で、次は30万、1万の次は3万で10万でって、1と3の定理でどんどん大きくなってきますから。ね。みちかさん、ありがとうございます。だからね、入ってない人はぜひこの瞬間入ってくださいね、これね。はい。こちらからどうぞ。ご入会を。なんか私、こうやってライブ配信してるから、チャット出しても、後でもこれも、アイマークも出しますけど、私、こうやってライブ配信してるかって、なんか会社の実態ないんじゃないかって皆さん思ってるかもしれませんけど、今やね、うちの上でもう会員様が1000名ぐらいいるんで、もうなんだかんだ言ってね、巨大な企業になりつつあって、今35名超えてるんじゃないかな。もう多分今回、まあ増員してるんですけども、50人ぐらいっていうのも一気にいくと思います。年商ね、10億ぐらい、まあ今8億手前ぐらいですけど、まあ10億ぐらい一気にいくと思うんですけどね。10億いったらやっぱりね、50人ぐらいこの手の企業はもうウェブだなんだかんだって、ね、あと AI プロダクトもやるんで、あっという間になりますよね。いやーもうね、まあいろいろ大変ですけど。まあそれともかつ、ご入会ください。で、そろそろですね、今225名ぐらいリアルタイムを見ていらっしゃって、そろそろ10分目ぐらいになってきたので、いかげんこんな話じゃなくてですね、こんな話でも柔軟ですけど、またこの会員の入会キャンペーンの話をしますけど、今日皆さんにお話したいことがあったんですよ。ですね、それは、どうも、素晴らしいね、加藤誠二さん。このタイミングが入ってくるっていうのは、持ってるよ。
皆さん、ちょっとこれをしてください。もう230名もいる今、まあ、いいねが88名しか押されてないこのタイミングでちょっと押してください、これ。10分経ったんで、これ。皆さん押してください、これ。ああ、みちかさん、涙出そうな、素晴らしいこと言っておっしゃってくださって、おっしゃってくださってますけど。これ押してね、これ。ちょっとなんか227人、全員押してないでしょ、これ。いいね。押してね、これ。これ押すとどんどん広がる。今日ちょっと遅いんで、なんか10分経ったのにまだ230名って遅いなと思ってる。皆さん押していただくと、バーッとね。いいですか。今日ですね、皆さんちょっとお話ししたいのは、トンガの話です。トンガみたいな方かもしれませんけど、私が外務省に行った時にですね、ちょっと不思議に思ったことあるんですよ。それは何かっていうと、島サミットってやってるんですね。日本が金出す形で太平洋島諸国のですね、島サミットってのやってるんですよ。で、あれ森総理がね、まあ森総理が動くってことはなんか似ようなって感じなんですけど、なんでだろうなってずっと思ってたんですよ。なんかラグビーがどうのこう、だから彼はね、ラグビーがどうのこうって、あの辺ってラグビーの人多いからなんだけども、なんか怪しいですよね。怪しいと思わない？怪しいと思うでしょ？怪しいと思った人はこれ押してください、これ。てか、今、さっきいいね押した人はいいですけど、いいね押してもっと、今248名なんだけど、ちょうど、半分しか押してないので、これ押してください、もっと。押してください。はい。150名、200名ぐらいともっと広がりますから。で、南太平洋諸国っていうのは、どういう国々かっていうと、我が国が、ね、トンガの国旗の色、おお、そうなんだ。ちょっと待ってよ。トンガの国旗ってそうなの？ちょっと調べよう。いや、素晴らしい。いや、どうなんだろう、これ。え？ちょっと、ヒョウさん、素敵なこと教えてくれるじゃない。こういう会話があるから僕好きなんだよな。こうやってね。やっぱり自分だけだよね。おお、おお、これちょっとヒョウさん素晴らしいことしてる。トンガの国旗皆さん今検索してみてもびっくりしちゃうこれ。どの国って感じですよ、これ。できすぎ。皆さんちょっとトンガの国旗今調べてみて、ちょっと感動したら感動したって書いてください、チャットに。ヒョウさん、僕ね、やっぱこういう、やっぱこのね、なんていうか、やりとりの中でこう学ばさせていただくっていうのはね、いや、スイスっていうか、まあ、色使いはまずそうでしょ？すごいでしょ？あ、ちなみになんだけど、皆さんね、もう一つ、はい、もう一つですね、調べていただきたいのがあります。国旗といえば、ですね、どれがいいかな。これ落ちちゃうから。ですね、ちょっと待ってくださいね。あのね、国旗といえばですね、この国旗を調べてもらえればと思うんですよ、これ。今ね、チャット出しますんで。いいっすか、これ。チャット。はい。今、ちょっとチャット出しました。これ、トンガじゃないんだけど、トンガじゃない、今私がチャットに出したので、ちょっと調べてください、これ。それでもう調べちゃった人は、ついでにこれをしてください。感動した人、これを押してください。今の話で。これ。見た？これ、グリーンランドなんですけど。おかしいよね、白と赤っていうのは。なんでだよ、と。いや、これね、佐藤パパさんね、これなんで色づけが一緒だっていうの、それね、偶然じゃないんです。偶然ではないのです。偶然ではない。白と赤ってどこの国ですか？うちでしょ、うち。これで分かったでしょ、これ。つまりね、こういう国々は、そういうお役目を我が国との関係で負っているということなんですよ。今回ちょっと皆さんにね、お話をしようと思った。ちょっと皆さんこれさ、ちょっと押してよ。ちょっとなんか、まだ300名なんで。ちょっとこれ、ちょっと今日600名まで行きたいんで、これ。これちょっと押してください、これ。ねえ。びっくりだと思いますよ。これ、ヒョウさんありがとうね。これちょっとインスパイアされて、お前と僕も今一つ開示しちゃいましたけど。ね。白と赤って、グリーンランド。つまりそれはね、国体勢力が一緒だってことなんです。国体勢力が繋がってるってことなんですよ。ね。で、トンガもそうでしょ？なんでこのスイスみたいなこと、いや、そういう役割だってことなんですよ。つまりね、今日ちょっとお話しようと思ってたのは、トンガが大噴火したっていうのはなんかね、どうなのと思ったんですよ。これ、二つの次元で考える必要なんですよ。で、一つはね、まあ気象条件がどうのこうのとか、まあこれ普通の話。で、もう一つが、なんか誰かがやったんじゃないかって、皆さん大好きなコンスピラシーセオリーの話で。で、もう一つはいわゆる真意と言われる話です。神の意志と書きますけど。もうそれは我々が、私がこの瞬間に、ヒョウさんをパッと見つけて、ね、これで、トンガの国旗とすげえな、みたいな。で、僕がグリーンランドの国旗出してって、こういう流れになるのも、別に私、3分前決めてなかったんで、これ。いい加減でしょ、これ。でも私はね、それ通り話したんですよ。うん。だからやっぱこういうことは大きいんですよね。
で、重要なのは何かっていうと、やっぱりそういうその市のレベルいったときに、やっぱその役割がそれぞれの国にあるんですよね。で、今回のトンガの噴火って、トンガってちょっと待てよと調べたんですよ。そしたらね、やっぱりそうだったんです。なんで？それはさっきの森総理の話ともつながっていくんです。森総理がわざわざ島になんて行くわけないでしょ、そんなラグビー協会のどの頃みたいな、取ってつけたような。嘘つけみたいなね。もっと言えば、あの国っていうのは、南洋諸島でビスマルク諸島とかなんとかって言って、ドイツのね、統治領でしたね。ドイツの領土でした、かつては。でそこを、我が国が大世界大戦で勝ったんだってことで、信託統治領にしたんですね。だから、あそこには、だから森さんって、大統領の森って名前だったりするわけですよ。なぜか日系。で、なんでそういうことなのかっていうと、まあ、それはもう国体勢力のレベルと同じだからってことなんですよね。ハワイももっと良そうなんですよ。ハワイ、知ってるハワイの国旗って。ハワイ、イギリスなんですけど、あそこ実は、ね。まあ、とか、いろいろあってですね、まあ、考えてみると、もう夜も眠れなくなっちゃうんですけども、今回何調べたかっていうとですね、まあ、前もちょっと話したかもしれないんですけど、フランスが、この間ね、オータバルかなんかまで宮崎まで来てね、日米普通でなんか合同軍事演習やってましたけども、あの時なんか日本側がね、まあ、太平洋も含めて一緒にやってこうって言ったら、いや、南太平洋は俺たちでやるからって言ってたんですよね、司令官が。なんでだよってことなんですよ。で、今回ちょっとトンガどうしてかな、そうそうそう、ヒョウさん勉強すごいですね、ポリナシアごとく。角出るのもまさにそうなんですよ。だけど、さらにそれを超えてですね、結局、今ね、戦争が世界中に起きそうになってるでしょ。で、この世界中で戦争が起きそうになっているこの状況において、それを防ぐにはたった一つしか方法はないんですよ。それは何かっていうと、もうボガイスタンの力しかないんです。で、ボガイスタンっていうのは、ボガイスタンってまたなんか、そんなのあんのみたいなのあるんですよ。で、あるんだけど、皆さんも関係ないんですけど、皆さんがなんか自分でね、こう銀行口座になんか開いて、で紙書きももらえるとか、そういう話じゃないんですよ。だけども、やっぱりその口上げて待ってるのは、ヨーロッパ、アメリカ、何だんな戦争をね、わーってやると、できるんじゃない、餌場に行ったら餌がないんで、餌くれよって言ってるわけですよ。じゃあ、その餌を与えるのは一体どこなの？そうね、マルタっていうのもね、マルタ騎士団も、そうちょっと調べるよ。マルタの旗。旗じゃなくて、旗。また、おー、なんか白赤ってそうだよねっていう。そうだよね。はい、みんな同じだな、これ。いや、ということなんですよ。つまりね、何が言いたいのかというと、今、戦争がね、うわーっと来そうになってるんですよ。うわーっと来そうになってるんだけども、これらは何かと、諸国民がですね、ちょっともう使い切っちゃったんで、お小遣いちょうだいって言ってる状況なんですよ。で、これね、もうくれないともうやっちゃうよみたいな話になって、もう何でやるんだって話になって、それが、もう今回はもう核戦争だって話まで行っちゃってるんですよ。で、これどうするんだ。その時に出す判断をするのは我が国しかないんですよ。で、我が国って言っても別に岸田さんでもないし、森総理でもないんですよ。だから森総理とかあの辺の総理大臣連中っていうのは、なんとなくそういうところでしょっちゅう言ってたらどうしようかというと、なんかそこになんかあるんじゃないかな、聞いてるんですよ。その通りなんです。トンガはですね、その、まあ言ってみれば、その、ボガイスさんの中で非常に重要な役割を果たす国でした。はい、確認、さっきちょっと確認したんだけど、どうやって確認するんだって、教えませんよ、そんなことは。教えないんだけども、そういうことです。皆さんさ、これ407人だけど、まだ半分もいいね押したんですけど、いいね押してください、これ。いいね押した？ちょっとまた減っちゃって、今、176人。一度押した人押さなくていいから。ちょっと200名ぐらいまで押してください、これね。だからね、今日ちょっと皆さんに、すごいよ、これってお話しようと思ったら、これちょっと押してくださいね。一旦思ったのはですね、このトンガって、だからさっきのね、ほんと、ヒョウさんに言われた、国旗がそうだからもう確実にそうだよって話ですね、これね。バングラデシュのちょっと一瞬あるんですけど、ちょっと僕は違うなと思ってですね。我が国との関係で南太平洋です。だからね、フランス海軍がね、ごめん、俺フランス、南太平洋は俺たちで守るからって言ったのは、なんかそこに理由があったんだろう。そういうことだったのかっていうのがですね、もう今改めて思いました。はい。だからやっぱりね、我が国はその海軍っていうかね、その、ね、自衛官でね、やっていくっていうことがね、でき始めたら、これ相当意志と能力を持つってことになるんですよ。海上自衛隊ってすごい重要だなってちょっと思ってるんですけどね。結構自衛官の方これご覧になってるの私知ってるんですけど、いやこれね、そういうことだったんだなって思って、すごいっすね。だからなんでね、なんだろう、冷帝沖海戦とかね、なんであんなとこまで行ったのかっていうと、要するにそれ守ってたってこと。おお、そうか、横井翔一さん、そうだったのかみたいな、いろいろ考えちゃっても、夜も眠れなくなりますけど、そうなると、じゃああちら側の出口でね、守ってくれてる誰がタイなんですね、実はこれね。
いや、もうね、これはね、もう眠れなくなっちゃうんですけど、はい。駐日トンガ大使館が現金に関して公式アップされてます。だからね、まあ、トンガってその役割としてはデリバリーなんだと思うんですよね。だからご自身では思ってない。だけども、それはですね、まあ、今後我々の方がやらなきゃいけないってことなんですよね。だからなんかちょぼいでしょ？なんか岸田政権なんかちょっと1億円ぐらいあげますみたいな。なんでそんなちょぼいんだみたいな。緊急なんとか支援のそれぐらいになっちゃうんだけどもね。いやー、やっぱり分かってればもっとすごいだろうな。ただね、ちょっと微妙なのは、増えてきた。456人で。ですね、微妙なのは、このね、国のか、このトンガだけじゃないんですよ。そういう役割やってるっていうのは。ここはちょっと微妙なんですけどね。あと10分やったら600いくかな。こう言ってもいいのかな。これどうしようかな。ちょっと迷ってるんですけど、今ね。迷ってるんですけどね。ちょっと今日は後ろが切られてまして。ということでですね、今日は、まだ話しますけど、何の話をしてるかというと、まずはトンガ。トンガの話をしました。で、トンガっていうのはなんで、そんな相撲取りが来てるとか、そういう話じゃなくて、旗を見ましょうと。で、グリーンランドの旗を見てもみんなそうなんだけども、なんで白赤なの？いや、それはちょっと関係あるからってことで、グリーンランドなんか露骨じゃないですか、これね。で、それはなんでかって言ったら、それは我が国の国際勢力。国際勢力っていうのは、別にあれと違ってですね、民主主義で選ばれた政体勢力と違うんですよ。これ、それぞれの国にいます。もともといます。それはどの国にもいます。アメリカだったらフィラデルフィアにいますし、どこの国でもいるんですよ。例えばイギリスだったらロンドンにいますけど、ロンドンの王様たちじゃないんですよ。ロンドンのバッキンガム宮殿に土地を貸してる人たちがいるんですよ。これは国際勢力。どの国でもいます。中国にもいます、実は。台湾にもいるし、もちろんどこにもいます。でも国際勢力との関係で言うと、やっぱね、違うんだなって、やっぱこうトンガってね、役割違ったんだなっていうことですね。スターシアさん、はい、すみません、今から参加ですって、今聞きました、今の私の話。ということなんですね。だから、ね、やっぱりトンガでこれ噴火起きたっていうのは、先ほど言ったように、我々のね、まあ、その気象がどうのこうのって話、まあ、いわゆるその、まあ、陰謀論の話、それからね、皆さん大好きな陰謀論の話から、その気象の話じゃなくて、その真意っていう意味では、トンガを見よってことなのかなっていうのちょっと思ったんですね。でね、まあ、あんた何なのって言われるかもしれない。また、あんた何なのってもちょっとこれ、もう実際やってるんでね、私も知ってる話なんですけど、言えるのはここまでなんですけどね。そうなんですよ。金正恩陛下もなぜ行かれたのか。それはですね、そういうことなんですよ。だから森総理が何で行ったのか。もうあの人がそんなね、ラグビーってラグビーの言論だ。ちょっとね、ちゃうやろって話。もうね、わかりやすいんですけどね。なんか480円。もうちょっと500行くんだけどな。ぜひ、はい。よろしくお願いしますね。なんか今、そうです。うちの顧問先から、第三部さんが、すみません。ありがとうございます。すみません。すみません。すみません。はい。そうなんですよ。もう500名早く行かないかな、これね。よろしいですか？ちょっと、皆さんこれちょっといいね。ついでに押しといて、これ。昼飯ついでに。いいね。ね。最近ちょっとね、時間帯を少しずらしたいってやったんですけどね。今井さん遅い！今からこんにちはっていうのは。遅い！遅いということでございまして。徐々にもう一回ですね、ちょっと途中からご覧になっている方もたくさんいらっしゃるので、もう一回言いますけれども、今、会員制サービス、新たな経験マンシャフトの会員入会キャンペーンやってます。ついに今、この瞬間に984名を超えました。ね。これね、980、1000を31日の正午までに超えたらば、17日からですね、1月17日から今までの間に申し込まれた方を500名超えた。ありがとうございます。ありがとうございます。で、の方々、ね、この方々に対してですね、の中から5名抽選で、ね、例えばその一番下の J-DO っていうランクであっても、この月会費を払っている限りにおいてはゴールド会員、この差額、総額1年間125万、もう前澤さん、ZOZO タウンの前澤さんもびっくりみたいな、そういうキャンペーンしますんで、で、31日の中で蓋開けてみたら、なんか俺1050人ぐらい迫ってんじゃないかってことになったらば、これ10人にしますから、これ。もうね、もう前澤さんってレベルじゃないよ。1人になって1万とかでしょ、あれ。ちゃったっけ？ 10 万だっけ？ ね。ということなんでですね、ぜひ入ってくださいね。今、この会員制サービスの、入会のですね、URL をここに今、授けますので。はい。こちらからご入会を。もうね、このキャンペーンもう二度とやらないかもしれないし、続けるかもしれないし、わかんないですけど、ぜひ、ね、今から。よしですよ。そう、今日ね、徳永さんいないんですよ。大丈夫かな、徳永さん。でもなんかね、日曜日会った後、なんか徳永さん、なんか私の別のやつで、なんか僕のファンなのみたいなこと書いてましたんで、まだ元気なんだなって、お忙しいだろうなと思うんですけど。はい。ね。そう、デンマーク重要なんですよ。これはね、先々週の週刊花の時、音声レポートで実は話をしてます。はい。ホリエモンのサロンは1000人ぐらいらしい。ね、ホリエモンサロンって安いんでしょ、あそこ。ね。あ、来た！徳永さん、もう終わっちゃうよ、これ。終わりますよ、終わり。終わり。はい。で、
ということでございましてですね、はい。富永さん、もういいから書いても終わりだからね。ということで、ぜひですね、もう一回、URL 出しますけども、こちらから。だから、ブルーローズさんね、絡んじゃうとね、またね、ちゃんと続いちゃうから。こちらから、ご入会を。はい。終わりだよ。ぜひですね、こちらの方にチャット出しましたけども、あと iMac 出しましたので、もう今すぐ申し込んだらいいですよ。まだって方。まあ、ジェード会員の一番下の月会でもいいので、あとはもう馴染んでいただいて、やっぱりいいやと思ったらですね、あってもらえばいいし、あと、まあ今の抽選の機会で、1000名をもうあと16人だからね。これ超えたらもう確定で、ここに、さらに31日までに1050まで突き抜けるぐらいの勢いであれば、まあちょっと1044とかでもいいですよ、別に。で、その前の10人しますから。これね、総額125万円。ね。しかもこれ、お金あげるんじゃなくてですね、それだけの情報分析ですからね。はい。よろしいですか？はい。皆さん、最後にね、これ、押してない方、これ押して、エグジットしてください。押して。はい。よろしいでしょうか？最近ちょっとですね、勉強しましたんで、だんだんこのエグジットの仕方も覚えてきましたけども、ぜひ皆さん、ご入会ください。ということで、今日は、ご入会キャンペーンでですね、ついに会員の方々が、浜田さん終わっちゃったよ、もうこれ、今日で、この瞬間に。ですね、会員の方々が984名になりました、という話と、で、もうキャンペーン続行中なんで、どんどん入ってください、という話。もう一回 URL 出しますけど、それとですね、あともう一つは、トンガ。なぜトンガだったのか。これも、このことの意味や、ということで話をしました。はい、ということで、ここで終わりにします。ということで、皆さん、バイバイ。やるの難しいね、こうやって FC プリンやるの。